お、これか。これやな。おー、綺麗やでみんな。どうやこれ。ここや。隠れ滝。これちょっとドローン難しいな、おい。恐ろしいな。うわあ。おお。おお。お。うわあ。うわあ、すごいで、ここ。うわあ、綺麗やな、おい。おお。どうよこれ。いや。おお。うわー、見て。うわー。うわー、めちゃめちゃ綺麗やで。おお。うわー。ほら綺麗やね。これはちょっとみんな GoPro のカメラで勘弁しといて。この隙間は電波届かな。これはすごいわ。
こっから三重県かわいい。ああ、牡蠣の場合か。三重県かやってお前がこれ以上いてもたらあかんど。今日のノルマ達成したさかやにちょっと引き返さんかい。さてさて、お腹も大きなったし、
和歌山向いて帰りましょうか。廃墟かい。あれ人工島ですか？何などれよ。